皆さんこんにちは、ボンドチャンネル土井パフォーマンスです。今回はボンドカーズ名古屋でカスタマイズさせていただいた車両を紹介したいと思います。紹介してくれるのは土方店長です。お願いします。お願いします。今回紹介する車がこちら、 LC500 コンバーチブル。コンバーチブル、はい、最近ボンドグループおなじみの車種になって定着しつつあり、そしてその前に、あれ土方店長がカスタマイズ紹介っていうことなんですけれども、初、ですかね、動画でご紹介させていただくのは初紹介ということで、今までもあの車両販売しつつ、カスタマイズしつつ、そうですね、台数は結構作ってきたかなと。ですよね、なかなかちょっとタイミング合わなかったりだとか。ですね、まあ、お客様出してもいいよ、ちょっと出さない方がいいかなっていうのもあるん で、ね、なかなかご紹介させていただく機会なかったんですけれども、今回ちょっと機会に恵まれまして、ご紹介させていただくと、で今回のこの経緯なんですけれども、LC500 コンバーチブル、車両も購入していただいた、そうです、ご制約いただいた車両なんですよね。そうです。で全くのノーマルの状態から仕上げて、で今回完成という感じです。ではどんな感じでカスタマイズがされているのかお願いいたします。はい、前回りも結構変わってる気がするんですけれども。そうですね、グリルをブラックアウトにしているのと、あとこちら、これも塗ってるんですか。確かにちょっとトーンが落ちて、あのブラッククロームみたいな。そうです、そんな感じのちょっとツヤ感、メッキ感、少し残った感じのこの枠になってて。そうですね、こっちが本来ガンメタかなんかですよね。そうです、グレー系ですね。なんでそれをブラックアウト、グロスブラックにしてます。これ塗るのすっごい大変なんですよね。大変だと思いますね。足付けするのが全部、もう細かいんでね、やんないといけないみたいなんで、塗っちゃうとこうパッと見よくできてますねって感じなんですけど、あの作業めちゃくちゃ大変だし。大変ですね。これはあれですか、やっぱりこの色合いをちょっとこの白と黒と、そうですね、この車に関しては基本黒を残しつつっていう作り方をしたかったので、ドアミラーの上半分ってLC 黒いじゃないですか。だドアのサッシ、ドア前のその辺を残しつつ、ちょっとバランスよく、仕上げていこうかなっていうお話でオーナーさんと打ち合わせしながら、最終最後はあの長いお付き合いしている方で、その方の好みも僕今までの、なるほど、車で分かっているので、あと任せるからやっといてみたいな、お任せいただいちゃいました。でも全体的なこのモノトーンな感じは変えないんですけど、ちょっとその白黒グレーの比率を変えて、ちょっとメリハリのある前回りになって、この辺はノーマルのまんまですか。これね、フィルム、これもフィルム貼ってちょっとトーンを落としてあるんですか。ライトスモークを貼ってます。なるほど。で、あともっと言ってしまうと、ここの、スモークのクリア入れてるじゃないですか。これも、ボンドボディも考えてくれて、その黒に合わせやすい、だから、クリアに黒を入れてスモーク系の、キャンディーっぽい感じにしてます。なるほど、じゃあ上にそのスモーククリアを塗ってこれが実現されてる、そうです。またもしかすると、ツッチーと私とお客様のタイミングが合えば、もう一台 LC 今作ってるので。そうなんですか。そっちのこの、スモーク、キャンディースモークは黒じゃないキャンディーにしてます。なるほど。それもちょっと見ものだと思います。機会があればちょっと見比べたりしてみたいと思います。で、あとは結構車高も低いですし、あとこのエアロも、エアロも今回、TRD のエアロを、これ TRD のエアロ、そうです。これもご制約いただいてから追加で採用して、新品で今回装着してます。TRD だともう、トヨタのもうチューナーといっても直径チューナーといっても過言でないんで、過言でないですね。まあ、性能もそうですし、フィッティングも間違いないですし、あとは LC っていう車自体が結構外装完成されてるんで、あんまりこうゴテゴテしたエアロというよりかは、ちょっと小ぶりな、そうですね、アクセントぐらいに、で、あとは低くなりすぎないのはかなりいいのかな。そうですね。あとはもう本当おっしゃる通りで、お好みなんですけど、大きいエアロをつけるとどうしてもボディのラインが崩れたり、やってる感出すぎちゃうので、ちょっとこう車格に見合ったちょっと雰囲気で、オーナー様も私とほぼ同じ年なので、そうなんですよ。だから攻めすぎるのは嫌だ、でもかっこよくしたいっていう、どうしてもあのボンド名古屋だともうバッツンバッツンで、そうですね、イメージありますね。おしゃれは我慢っていう車が割とご紹介させていただく機会多いんですけれども、やっぱり土方さんらしい、なんかこう、そうですね、オーナーさんの使い勝手だったりだとか、趣味思考を全部把握した上で、そうですね。だからお客様によってはもうバッツバツに攻めてる僕のお客様もいらっしゃいますし、そのオーナーさんに合わせて使用用途と、
という感じですね。で今回はこの TRD のエアロがフロント追加されています、はいはい、そしてあとはこれヘッドライトとかは何もやってないんですか。何もやってないです。ただこの辺がもともとグレーだったりするので、はい、ブラック黒で塗ってます。あ、ここやっぱり塗ってるんですか。あ、そうです、塗ってます。ちょっとあのやっぱり一体感が出すぎて、うん、いじってるのかいじってないのか分からないです、ね、あとこの辺ですね。なるほど、この辺なんかもペイントカスタマイズ、はい、そうです。これじゃあやっぱりグリルとトータルでやるっていうのは結構大きいですね。大きいですね、うん、あの締まるので、はい、いいと思います。で話戻っちゃうんですけど、はい、ここ黒くしちゃうと今度逆にこうメリハリがなくなっちゃうので、全部ベタに黒くしないでこれに しようっていうのは僕勝手にやっちゃったんですけど。なるほど、お任せで、はい、でやっぱりちょっと手数が多くても、うん、多い感が出ちゃうと、そうやっぱりちょっといじってる感、そうで特に年齢層高い方だと、うん、外装の足元はともかくとして、うん、外装のこの結構いじってる感ちょっと苦手だなっていう方も少なくないじゃないですか。そうですね。その点やっぱりこうポイントを押さえてやると、うん、これあれ純正ですかっていうぐらいのさじ加減は絶妙だと思います、はいはい、でノーマルが横に並ぶってあんまりないかもしれないですけど、並んだ時に明らかに違うけど1台だけで見てるとなんか違うよなっていうのって結構僕好きです、はい、そんな感じで今回前回りが仕上げられてるみたいです。そして足元、うん、足元はもう変えましたっていう、はいはい、ただこれもちょっと絶妙なセッティングになってるんですよね。そうですね、はい、でまずホイールの方がやってまいりました BC フォージド、はい、ちょっとこれセンターキャップが今止めてる関係でひっくり返しになってますけれども、はい、モデルの方が HCA386S こちらになってる。これは結構ホイールは攻めてますね、はい、そうですね、結果的に攻めた感じになりました、はい、デザインの方は、うん、まあ、オーソドックスなこのメッシュはい、のデザインではあるんですけれども、やっぱりこう削り込みが激しいんで、うん、はい、この立体感の非常にあるこのハブ周りなんか特に、うん、はい、そしてこのセンターキャップもこれ 3D になってるんですね。そうです、 3D 今回 3D を選びました。通常のだとこの枠のこの歯車のところは引っ込んでるやつが、そうですね、圧倒的に多いですけれども、はい、うん、このやっぱりディスクのこの他の部分に合わせると 3D はかなりマッチしてるんじゃないですか。そうですね。で色合いも絶妙ですね。そうなんですよ。で色を決めるのって簡単なんですけど、意外とこだわると難しいじゃないです か好みの色を選ぶのか全体に車に合わせるのかっていうので、ちょっとこういろいろ先ほどもお話したように今までのオーナー様の好みとか想像しながらこれでいきましょうって言って選んだのが、やっぱこのグリル周りのさっきの縁のキャンディーペイントに近いイメージと、グレーの色ですね、はい、でここも同じようにボディに合わせてグロスブラックの雰囲気を出しつつ、この色合いでバランス取りました。これ本当に絶妙だなと思いました。本当ですか。これシルバーをしちゃうと、はい、シルバー他にないじゃないですか。そうなんですよ。かといってこれ黒に真っ黒黒にしちゃうと重たくなりすぎちゃう、うん、その通りです。もう本当に改造車っていう感じが出すぎちゃうんで、はい、まあ、中間色で合わせてある、うん、そうです、はい、でこのコンケーブ、はい、ここに関しては、はい、もうちょっと激しめに、そうです、はい、メリハリをつけてやったよ。そうですね。LC 結構フロントでもコンケーブするんですよ、ね、そう、意外としますね、うん、こんな感じで。でキャリパーなんかももともと黒なんで、はい、本当にあのいじりすぎてる感がないというか。そうですね。足元だけ変えてちょっとおしゃれになってますよみたいな、そんな感じです。そんなイメージで作りました。だからあえてキャリパーは色変更してないです、はい、あと僕肘勝さんらしいなと思ったのは、はい、この絶妙な車高と21インチなんですよ、はい、これあの飯村店長だったら、うん、ベタベタの22、はい、紹介させていただいた過去もありますし、おそらく提案としてこれかっこいいですよっていう提案が多いかと思うんですけども、これもちゃんと理由があるんですよね。理由あります。でお客様の駐車場とかあの会社に置いたりご自宅に置いたりするじゃないですか。その時のちょっとした入り口の縁石があるんですけど、斜めに入っていく時にリムがじっちゃう可能性があるんですよ。でそれを考えたのと、いろんなトータルバランスで考えて出しすぎずで薄すぎずで、まあ、このサイズ感、まあ、ノーマルと同じサイズ感なんですけどコンケーブでこのホイール、そんなトータルで考えました、まあ、使い勝手を損なうはない、いわゆるカタログ車高より少し低いぐらい。そうですね。そして純正と同じ21インチっていうところに、はい、まとめてあるのがもうちょっと土方さんらしいなと、ね、あともう一つ、はい、僕このタイヤ、うん、BS ポテンザ、はい、これも土方さんらしいなと思った、はい、そうでしょう。そうなんですけど、僕ちゃんあの意外と迷ってて、でもお客さんにタイヤどうしましょうって言った時にお客さんが即答でこれを言われたんです。あ、なるほど、はい、でもお客さん自体はタイヤはこれだってある程度決めてたというか、はい、絞り込んでましたね。結構うちなんかだとあのヨーロッパ系のタイヤをお勧めさせていただく機会が多いんですけれども、はい、多いですね、はい、
っぱりこう国産タイヤの信頼性だったりとか長年使ってきてたりする方なんかだと、はい、これでっていうこともあると思って、そうですね、あんまりご紹介させていただく機会ないんですけども、今回このポデンザ、はい、すっごくらしいなと思いました、うん、はい、そしてあとはサイドスカートなんかも、はい、これ TRD のやついいですね。いいですよね。あのここのちょうど LC ってちょっとここがえぐれて見えるのが1本足してあげるだけで非常に立体感も出て、うん、これノーマルみたいな、わかります。あと逆にこのリアのこの出てるのが強調される、強調されるね、確かに1回引っ込んでっていうのが分かりやすい1本の線がここに刺されるんで、うん、はい、そして先ほども触れた通り、もともとミラーだったり窓枠が黒いんで、うん、はい、まあ、統一感かなりあるんじゃないかな。そうですね。あとこの辺のもともとメッキだったりするので、この辺も黒く塗ってます。あ、そこも塗ってるんですか。塗ってます、細かく塗ってます、だからなんとなくパッと前から見た時に黒すぎないですけど光物を抑えてみたいな、そんなイメージで作ってます。であとは先ほどラグジュアリークーペっていう単語が出てましたけども、うん、この内装、はい、これもめっちゃおしゃれだなと思ったんですよ。最高ですよね。もちろんカスタマイズポイントではないんですけども、このオーカー、はいはい、この何ですか、ブラウン系の内装なんですけども、うん、これ、はい、あの今回僕改めて、まあ、車両移動なんかにちょっと内装を触らせてもらったり、うん、見る機会改めて見て、はい、これってすっごいよくできてるんですね、はい、で外装とつながってるんですよ今の話と、はい、っていうのはこのブラウン系の内装なんですけど、うん、これめちゃめちゃいろんなトーンが使われてるんですよ。ちょっと開けてみましょう、はい、まずこれパッと見てわかるのはその背もたれ、うん、座面とその他の色が違う、うん、それだけじゃないんですよね、はい、これ使ってるレザーがステアリングとシフト別なんですよ、うん、そう、ステアリングとかシフトはツルツルの同色系なんですけど、はい、ツルツルのレザーが使われてて、他の部分のこの濃いめのレザー、ダッシュボードだったりとかっていうのはちゃんと脂肪があるレザー、うん、そうなんですよ。でカーペットとマットに関してはまた別の色なんですよ、はい、全部同色系でまとめられてるんですけど、はい、全部違う色と違う素材が使われてる、うん、でそれが外装に今回当てはまってないですか、はい、で本当に全部モノトーンのカラーなんだけど、うん、まあ、ツヤありだったりなしだったり黒だったり、まあ、ガメタリックだったり、そうですね、はい、これちょっと絶妙だなと。うるさくせずに主張するって難しいんですけど、はい、出来上がってくるとわーっと思います。これコンバーチブル映えますね、ね、はい、こんな感じの内装になってる、はい、そして後ろはまた毎回ですけど、うん、コンケーブがちょっときつめに取れる、はい、ですね、まあ、キャリパー小さい分ちょっとこう奥行きが出せるという、はいはい、うん、これやっぱりこう結構こうボリュームのあるリアにすごくマッチしてる感じじゃないかなと、ね、はい、あとはこの BC フォージドっていう選択も土方さんらしいなと僕思いました、うん、あ、そうですか。っていうのはアメタンだと今10ヶ月とかもう長いものがかかってしまうものもあるじゃないですか、はい、そんな中で BC フォージドってすごく納期も安定してる、うん、やっぱりお客様をお待たせしない、そうですね、っていうのも結構大きいのかな。しかもクオリティ高いし、デザインもいろいろ選べるじゃないですか。なのでオーナー様と話した時にホイールは BC フォージドにしましょうねって言ったらもちろんって言われました。いや、すごくありがたいです、うん、こんな感じの後ろになってと、はい、そして後ろもこれ何かってあるんですか。はい、ここですね。あ、なるほど。もともとここが光っているところなんで、これをメッキをブラックアウトしてます、はい、こんな感じでフロントのヘッドライトとちょっと共通性を持たせた感じ、うん、そうです。確かにそう言われるとここって純正結構目立ちますよね、うん、そう目立ちます。ここの部分上の部分、そうなんですよ。別パーツなんですもんね。しかもそうなんです。はい、でもともとここって表面ちょっとザラザラ、そうザラザラしたあの感じに見えるものを使ってて、こっちはツルツルになってるので、同じピアノブラックのこのツルツルのにツルツルで、ちょっとここの一体感も出るという。そうです、そこを一体感出させました。今回はこれ下側っていうのはこれはもともと黒な感じですか。はい、これなんとなく土、これこの色どっかで見てない、これ、あ、これちょっとトーンが落ちてますね。はい、はい、うん、これもブラッククロームみたいな。そうです、そうです。グリルの枠と、そうです、そうです、一緒です。で、ここは僕あんまりここ色入れるの好きじゃないんですけど、はい、これもだからここはちょっと触ってないです。なるほど。なんでかっていうと、なんとなく FR の大型クーペベースのコンバーチブルじゃないですか。マフラー感あった方がいいじゃないですか。だからそこは残したかったんですよ。じゃあこれはマフラーっていう別のあくまでのやつなんで、そうなん、マフラーなんだよっていうのを主張したかったんで、はい、こんな感じでここはあえて触ってない、うん、この車がいい。そうですね。あとエンブレムもしかしてこれ塗ってます。お、はい、ちょっとそこまで来るとなんとなくこう流れが分かってきます、はい、そうですね。であと
もいいですね。あ、そっちもですか。はい、ライトスモークでフィルム貼っております。これちょっと映像でどこまでですか。そうだよね、はい、ただ本当にあの初見で見た人とか LC 詳しくない方だと本当にどこいじったかわからないぐらい、うん、そうですね、はい、このさじ加減っていうのは本当に絶妙だなっていうふうに思いました、うん、いかつくなりすぎずノーマルではないんじゃないかって思わせるっていうところでこう帳尻合わせてます。なんか詳しい方とか LC 乗ってる方と話がなんか盛り上がりそうな、うん、あ、そうですそうです。あれこれ純正こんなのあるのみたいな。そう、はい、ですね。だから多分このお車であの止まってて高速道路とか LC 同じ車とかクーベのノーマルの方がいらっしゃっててこれ見たらこれなんかオプションが多いのかなんかいじってるのか知らない限定車のそうみたいなこんな感じの絶妙な仕上がりになってます、はい、うん、じゃあ最後になりますけれども、はい、もうボンドカーズの土方店長ですから、うん、もう今回みたいに車両もお任せいただけますし、はい、カスタマイズもトータルでお任せいただける。もうバッチリ仕上げます。ノンストップで OK なわけですね。はい、じゃあもちろんその在庫車両をなんかかっこよくしてご納車っていうのも可能ですし、そうですね、まあ、在庫にない車であれば探したりなんかもオーダー車として探しますんでそれをベースに作り上げていくっていうのを僕ら目指しているので、はい、特にこの辺の車格の車って外装色もいろいろあったりだとか、そうですね、まあ、LC もそうですけども、はい、内装も結構いろんなパターンあるじゃないですか、はい、そうするとまたこの外装のいじり方のバリエーションというか変わってきますよね。提案できるものも変わってくるかなと、うん、で小物で色を変えて楽しむっていうのもありだと思うんで、そうすれば仮にですよ、いろんなメーカー保証とかデータ入れなくちゃいけないとか遠方のお客様とか安心してご納車もできるしお使いいただけるかなと思います。であとは、うん、あの使っていただく、うん、あのお乗りになられる環境っていうのはすっごい大事だと大事だなと思いました、ね、はい、せっかくかっこいい車買ったのに車庫に入らないとか、ね、かっこいい車買ったのにいじって終わったらかっこ悪くなっちゃったっていうのも残念な、乗りづらくなっちゃったとか、まあ、もちろんおしゃれはあの我慢のバランスがありますけど、ね、ありますね、はい、だあんまり極端にやると、うん、乗りづらくなっちゃったりするケースもありますし、そうですね、お客様次第ではやっぱりちょっとその使い勝手全く損なわないでかっこよくしてほしいなんていうご要望もあるじゃないですか。そうですね、まあ、そういったものにも応えられますのでぜひぜひ土方店長にもカスタマイズのご相談お待ちしております、はい、というわけでボンドチャンネルのチャンネル登録もよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。